はい、皆さんこんにちは、さくやです。さ、前回ですね、リサを、別のキャンプにね送り届けてもらう役目を、頼むところからですね。で、今回はブーザンのところにね戻るところからになります。まあ、ファストラベル使うと早いでしょう。いるかい？こちらホットスプリングスキャンプ。タカ、どうした？戻りが随分遅いんでね、リサを。申し訳ない。タッカーとのね、会話は切れてしまいました。とりあえず、休息を取る。時間の問題だ。ってことでね。腕がダメになるのも時間の問題かって言いたいところですよね。まあ、寝ましょう。奴らが俺を狙ってやがる。奴らが来るぞ。どうした？誰だ？どうやって入った？おい、ちょっと待て。そこを動くな。ルーザー、俺だ。動くんじゃねえ。リークだ。落ち着け。それと近づいたら話をしよう。殺すぞ。落ち着け。おい、ルーザー、銃を渡せ。渡せ。チキチキ、たく何なんだよ。ブーザー、一体何してんだ。声が聞こえたんだろ。勘弁してくれ。聞いたよな。聞いちゃいない。お前は敗血症になってる。なわけない。なってるんだよ。よく見てみろ。そんな必要はねえ。ちゃんと治療しねえと。いらねえって。ほら、必要ねえっつってんだろ。ブーザー完全にやばいことになってますね。その、なんか見えた気がしてな。ああ、おい、気をつけろよ。だけどよ、その、俺の気のせいだったんだ。ああ、分かってるって。聞こえたんだ。嘘じゃねえ、ディーク。足音が頭の中で響いて。気をつけろよ。構うんじゃねえ。俺は歩ける。一人で歩けるんだ。ああ、わかった。俺は、とにかく俺は見たんだ、奴らが。ああ、わかってるって。さあ、乗れ。あ、ま、待て。あ、どこに行くんだ。ちょっと行くだけだな。頭がすっきりするぞ。頭。ああ、そうだな。そりゃいいかもしれない。よし、わかった。ということで、リサのいるねロストレイクまで出発進行ですね。もちろんガソリンは関係ないので、もう無限ですね。どこへ行くんだ、ディーグ。初めてフェアエルを出た時のこと覚えてるか。覚えてる。道路は全部ものすごい数の車と人で溢れてた。もっと早く動いてれば奴らから逃げ切ることだってできたかもしれないのにな。みんな逃げんのが遅すぎたんだ。俺みたいに必死こいてなかったんだよ。そのうち車を捨てて歩き出した奴らがいたが、その頃にはもうてっ、手遅れだった。手遅れだった。今でも覚えてる、あの光景を。フリーカーの大軍が押し寄せてきて、奴らはみんな一気に飲み込まれちまった。ああ、覚えてる。ああいうのを見ると、俺たちの番が来るのも結局は
時間の問題だって思う。でもだとしたらよ、なんで俺たちはこうしてあがいてると思う？もうそれしかできねえからだよ。Lately I've been wondering what's been going on。何やってんだ。何も。出かける前にめかし込んでんだな。ああ、まあな。診療所の前にまずはパブに寄ってビールでも引っ掛けようと思ってな。てんなわけあるか。鬱陶しいだけだ。ただからかっただけだ。なあ、デイク。アイアンマイクは次会ったら殺すと言ってたな。本気だったぞ。あのじいさんは物忘れが激しいんだよ。なあ、忘れねえよ。しっかり起きてろよ。フリーカーが現れたらどうすんだ。んなことは分かってる。くそ。なあデイク。なんだ。キャンプで誰も殺すんじゃねえぞ。分かってるさ。平気か。どんな調子だ。さあ誰かいますね。戻るぞ。お前もバイクの音を聞いたろ。誰も殺すなよという指示ですが、俺らはキャンプの見張りだ。うろついてた。あ、殺すのが醍醐味ですよね。あれ使えません。そういうことで見つからないように。目的地へ行きましょう。まあ単純に一生ついていけばいい感じでしょうね。でやばくなったら石があるので、そいつを使ってね、この手前のやつどうにかしましょうと思ったら使えない。これは参りましたね。でティー君は泳げません。なのでここをねどうにかして渡る必要があります。来ましたね、石ようやく使えます。ということでこっちに投げてみようかな。さあ潜入しましたけど、まだ先がありますね。じゃあねえんだな。絶対何かいる。何かあったか。別に気にかけてた。知ってんのか。知
そうです、石です。何が見えた？捕まえたぞ。はい、でね、ちょっと見つかってしまったらちょっとですね、ショートカット見たくなりましたね。でとりあえずマーカーつけながら進んでいきましょう。で左側からね進むと、まあ、大惨事になりますんで、こっちから行きましょう。ね、草むらがあるっていいですね。で、何かあったか？マーカーがつかない。こいつにマーカーつかないんですけど、どうなってんのかな？ちょっとこいつにマーカーつかないな。どうなってんだ？まあいいです。ここ渡りたいんですが、ちょっと正面にも見えてる人がいるので、こっちに気づく可能性が。あります。どうにかしてこいつら一人でいいので、あ、来ましたね。こっちの方に石をポイッと投げたら、おい、石君。今のうちですね。あ、くそ、アイアンマイクとスキッツ、スキッツを埋葬した奴らはバラバラにされてたんだぞ、マイク。こいつまたマーカーつかないですね。ついた、ついた。ここにもいます。で、こいつに見つかる可能性が高いので、何？ちょっとこっちの草むらに移動します。急に振り返ってきたりされたら困るんですけども、なのでちょっとこっちに注意をそらしましょう。何？今のうちに渡ります。はい、でここが草むらですね。でこの家の中に入ると目的のものがあるんですけども、ここ意外と草むらがあるんでね、意外といけちゃいます。さあ奥の方まで怖いですね。ちょっと石投げときましょうか。今の石か。さあ草むらがあるんでね。どうやって中に入る？今のうちに入りましょう。緊張の一瞬ですね。さあそしてお薬。おっと危ねえ、おっと危ねえ。さあ薬ゲットです。よりきアディ、あ、面倒を起こしに来たんじゃない。だからこのまま行かせて。待ちな、私の診療所で何やってるの？何？私を撃つつもり？ああ、でも決まりがあるんでしょ？理由なく女を撃っちゃいけないって。これで理由ができたね。くそ、分かったよ。説明するから。荷物を調べて。何、タッカーに麻薬売ってんの？リサを連れてきた時見直したのに、ほんとがっかりだよ。待って、これ麻薬じゃない。え？抗生剤だよ。ブーザーが病気で敗血症になってる。薬が必要なんだよ。敗血症？何が関係ある？俺のせいだ。
連れてきて。ここで治療するから。それはできない。いや、できるよ。誰だろうと、アイアンマイクが何を言おうと、病人を見捨てるわけにはいかない。互いに助け合わなくちゃ。リッキー、もうそれしかないんだよ。ほら、乗せてくよ。さあ、敵か味方か、新しいストーリーですね。初めてここらに来た時、キャンプを見つけたろ。ああ、覚えてる。これがバイクだって？派手なドリフターのバイクじゃないけど、ちゃんと動く。乗んな。さあ、ここで見つかっても堂々と行きますね。ちなみにここのキャンプもちゃんと信頼とかありますんでね、きっちりレベル3まで上げたいと思います。俺が連れてきた。リサって子はどうしてる？どこにいるか教えてくれ。無理。おい、ふざけんな。なんでだよ、リッキー。あの子はもういないんだよ。おいおい、ちょっと待てよ。どこにいる？ 2,3 日前、スキッドがあの子を調達に行かせたの。他3人と一緒に道具キャンプまで行ったみたいなんだけど、リサは戻らなかった。まさか置いてきたのか、あんなガキを一人で。誰も置いてきたりしてないよ。あの子が逃げたの。なんだと？きっと襲われたんだよ。狼、フリーカー、リッパーとかにね。あくそ、スキッドの野郎、何外に行かせてんだよ。みんな仕事しなきゃいけない。それが決まりだよ。だが嘘だろ、おい。リサはマリオンフォークスで何年も生き延びてきたんだぞ。なら、ほっといてあげるべきだったね。誰だ？下がれ、頭吹き飛ばされてるか。俺だ。おい、これだ。ねえ、私、リッキーだよ。覚えてない？去年まで一緒だったでしょ。リッキートゥマロの。そう、確かロストレイクに残った。うん、そう。おい、待て。そうだよ、久しぶりだね。で、気分はどう？絶好調だ。だからって薬を盗んでいい理由にはならない。こいつの腕を見ろ。他にどうしろってんだ。みんなの普通に聞けばいいでしょ。まったく呆れたもんだね。タフなドリフター気取ってんのにアイアンマイクに泣きついてくんの。ああ、情けないね。とにかくアディのところへ連れてくよ。早くしな。さあ、行くぞ。さあ、あんな立てる。リッキー。そう、リッキーだよ。さあ、どっちのバイクに乗ってくれるのかな。こっちでしたね。じゃあリッキーについていきましょうか。待て、どこ行くんだ。アディがな、お前の腕のことを聞いて見てくれるから連れてこいってよ。なんだと？キャンプなんかに絶対行かねえぞ。俺は平気だ。おい、ったく、ブーザー、ほんの数日の我慢だ。とりあえず薬だけでももらって。ダメだ、あんなキャンプには行かねえぞ。おい、お前混乱してるだろ。ホットスプリングスに行くんじゃねえぞ。アイアンマイクのキャンプだ。マイクだと？あそこのキャンプは危ねえ。ブーザー、アイアンマイクのキャンプだ。マイクだと？あそこのキャンプは危ねえって。そりゃ昔の話だ。今はもっと人もいるし安全だぞ。俺たちは死ぬんだ。長いはしないから大丈夫だ。ここら一帯の唯一の医者がいるんだぞ。アディならちゃんと腕を見てくれる。2日だけだ。その後は即出てく。ここを離れて北へ行くんだからな。ああ、
そのと。それじゃあ私は戻ってブーザーの様子を見てくるから。ピークジなし、なんとでもいいね。どれくらいかかる？ブーザーがバイクに乗れるまで。ここには長居したくないって。抗生剤はあるけど全然足りない。でもここで治療すればブーザーに希望はある。それでブーザーに何があったの？リッパーに襲われた。ベルナップの南でブーザーのタトゥーを焼きやがった。何それ、やつら仲間に引き入れようとしてる人も傷つけたりするんだ。いや、ブーザーは狙われてた。タッカーもリッパーたちと協定結んどけば。そんなもん意味ないぞ。カルロスはロストレイクとの協定を絶対に破る。マイクはそれが分かってねえんだ。マイクはちゃんと分かってる。あんた根は悪いやつじゃないけど、ひねくれすぎだって。すごい大群。ああ、それどう思う？あいつらがあんな風に群がるのって何か理由があると思う？コミュニティを作ってるとか。いや、意識はないはずだ。ウイルスのことを本で読んだことがある。脳みそに肌。やつの言うことなんて信じるんじゃねえぞ。アディはうまいんだ。まともに働けるやつの世話だってままならねえのに、体の不自由な野郎なんてよ。不自由じゃない、あいつは働ける。追い出しちまった方がいい。こんなやつの言うこと聞いちゃダメだよ。たくよく言うぜ。お前タッカーの雑用係にはうんざりしたか。きっとやめなって。お前は黙ってる。うんざりだ。いい加減にしろ。見ろよ、こいつはこういうやつだ。分かってんだ。いいから黙れ、ディーコン。そいつをしまえ。マイク、リーコンがリサを助けて。いいからやめろ。こいつがどんな男かはよく知っている。それがどうした？お前の方が善人だと思うか、リッキーは。じゃあ俺は。みんなこの世を生き抜くために自らの手を汚してきたやつばかりだろ。バイカーは必要だよ。おい、ちょっと待て。薬がいるだけでずっといるわけじゃない。なんだってする？分かったよ、あんたが決めりゃいい。ついてこい。最低なやつ。うるせえな。お前が連れてきたんだ。ブーザーを助けるためにだよ。仕方ないでしょ。だからやつは診療所に欲しいって。そもそも診療所の鍵は壊れてる。あれあんたが直すはずでしょ。お前タッカーの仕事はやめたのか。イチャつきたいからって。リサって子をこっちに渡したろ。悪かったと思ってんだ。タッカーと勝手に取引して。ドリフターになってどれくらいだ？わかんねえな。時間なんて気にしちゃいねえし。全員で協力し合って食料問題をなんとかしないと、次の春には誰も残っちゃいない。ブーザーの腕が治るまでここにいてもいいってんなら、キャンプのために仕事をする。なんでもな。一応言っておくが、ブーザーが良くなったら俺らはすぐ北に向かうつもりだ。北か？スミスロックの近くにキャンプがある。ブーザーは行ったことがないが、まあここを離れて前に進みたいんだ。心機一転か。それならわかる。いいか、俺をがっかりさせるなよ。もう行け。一人で考えたいんだ。ああ、わかった。用事があったらリッキーに行って無線で呼んでくれ。
さあなんとか、ブーザーがね助かりそうな、感じが出てきましたね。さあ、ストーリージョブですね。フリーカーまみれというとこなんですが、まあ、今回はね、まあ、ちょっと短めで時間の切りがいいんですけど、ここら辺で終わりにしたいと思います。よかったらね、ぜひコメント評価、チャンネル登録よろしくお願いします。それではね、また次回の Days Gone でお会いしましょう。今回はこの辺で。さようなら。